急遽出張が入りビクトワールピサに翌朝が早いことを伝えたら自分がモーニングコールをするというのでお願いしたところ寝ている自分の目の前からモーニングコールをかけてきたビクトワールピサに驚くピサトレ。明日明後日の土日に出張ですか？そうなんだよ。それはまた突然ですね。まあトレーナーといってもなんやかんや雑務があるしね。それに悪いことばっかりじゃないよ。現地の美味しいもの食べてくるつもりだし。ただ朝一の便に乗らなきゃいけないからそれだけが心配なんだよね。トレーナーさん、朝に弱いのですか？弱いとまではいかないけどそれほど強くはないかな。そうでしたか。意外な一面です。ははは、あまり教え子に弱い面は見せたくないんだけどね。そんなこと言わないでください。一心同体の中じゃないですか。一心同体？まあ壮絶なトゥインクルシリーズを二人三脚でかけるという意味ではそうだね。私たちは身も心も許し合った仲ですし。ちょっと待ってくれないか。どうしました？どうしました？じゃないよ。さらりととんでもない大嘘言わなかった？いえ、そのようなことは。そう？俺の聞き間違いかな。なんか公衆の面前で言われたら俺が逮捕されかねないようなことをピサが言ったような気がして。いいですね。え？逮捕。なんて甘美な響きなんでしょう。待って待って、どうしたらそんな発想になるわけ？逮捕。すなわち獄に繋がれるのでしょう？いいことを思いつきました。私がトレーナーさんを逮捕して寮に繋ぎ私が監視するんです。寮って？ご安心ください。ルーラーさんはアヤグルーブさんに引き取っていただきますので。こら。ボヘイハーハン。目的のために突っ走れるのはピサのいいところでもあるけどたまに暴走しちゃうからな。そういうところも改善しないとレースでも影響しちゃうよ。猛者揃いのプインクルシリーズはそんなんじゃ制することはできない。ではプインクルシリーズを制した暁にいずれ二人でトルコに移住して仲睦まじく暮らすという約束も果たせなくなると？そんな約束した覚えはないんだけど。そうでした。トルコに移住までは約束していませんでした。構いませんよ。トレーナーさんとご一緒なら目白シティであろうと。やめなさい。あんなハレンチ都市の名を口にするのは。わかりました。では二人の愛の巣はゆっくり決めましょう。そうしよう。はい。あれ？ドアインザフェイス、行動心理学のテクニックで相手に最初の過大な要求を断らせてから本命の交渉に当たる手法。これは差し切れそうですね。では話を戻しまして。何の話してたんだっけ？トレーナーさんは朝に弱いというお話です。そうだったそうだった。モーニングコールなどいかがですか？ああ、そういうサービスもあるよね。でもお金を払ってまで頼むようなことじゃないかなって。私がモーニングコールします。ピサが？はい。いやあ、そんな迷惑はかけられないよ。迷惑だなんてとんでもありません。私、嬉しいんです。嬉しいって？トレーナーさんが私に弱みを見せてくださったことが、これまで以上に深い絆で繋がれた気がするんです。そこまで深いことは考えてなかったけど。それともトレーナーさんは私からのモーニングコールはご迷惑でしょうか？そんなことはないよ。ただ本当に申し訳ないっていうその一心で。では問題ありませんね。私が大丈夫と言っているのですから。わかったよ。それならお願いしようかな。お任せください。おう、電話。そうだ、ピサからのモーニングコールだ。おはよう、ピサ。おはようございます。ピサ？はい、ビクトワールピサです。どういうこと？どういうことと言われましてもモーニングコールをするとお約束しましたので。そうだけど。なんで俺の部屋の中にピサがいて目の前で電話をかけてるの？これがトレセン学園におけるモーニングコールの作法と教わりましたが、万が一モーニングコールに反応がなくても直接声をかけて起こすことができるので寝坊の心配がないと。誰だ？ピサにそんなことを吹き込んだのは。ジャーニーさんです。ドリームジャーニーか。どうしました？どうしたっていうかさ。ダメだよ。そういう話を真に受けちゃ。トレーナーさん。ジャーニーさんは親切心で私に教えてくださったんですよ。それなのに真に受けてはいけないなんてあまりにもひどいです。信じることは美徳だけれど情報の精査だけはしてほしい。
それに作法だけではありません。他にも大事なことを教えてくださいました。どんなことを？トレーナーさんのお部屋に入る方法です。そう、それ気になってたんだ。目の前にいるのに声をかけずモーニングコールするってのもシュールな状況だけどまずはそれだよ。どうやって入ったの？まさか強引にパワーでドアを開けたとか。まさか、そんなことはしませんよ。だよねー、ピサはそんなキャラじゃないよねー。まあ、トレーナーさんったら。華奢で繊細な愛しの担当馬だなんて。特殊なフィルターを通して俺の意図を曲解するのやめて。というかパワーの対になる部分は華奢と繊細だけでしょ。そこに愛しの担当馬とか付け足すのはずるいでしょ。ではトレーナーさんは私のことを愛してくださらないのですか？愛しているに決まっているだろう担当として。まあ、最後まではっきりと言え。それよりもどうやって入ったのか教えてくれる？もしピッキングとかそういうことを教わったのなら俺はドリームジャーニーに抗議しに行くからね。違います。じゃあどうやって？トレーナー用の警備員さんに緊急なんですと言えば合鍵を貸していただけると教わりました。意外と普通だった。ピサのような聖女にそう言われたら疑わずに貸し出してしまうのも無理はないと思います。もう一人の聖女なら。緊急なんですの部分がデザイア流に応用になるだろうけど白人すぎて貸し出すと思う。警備員はもっと仕事しろ。基本的に不審者を通さないことが仕事だから担当馬なら普通に通すし合鍵も実質サインもらえば普通に貸すよ。よかった。リバースドアスコープとかを使い出すピサはいなかったんだね。ところでトレーナーさん。目は覚めましたか？ありがとう。このピザトーストうまいな。お口に合いましたでしょうか？ピザがたまに作ってくれるサバサンドもいいけどこれも甲乙つけがたいね。名付けてピザトーストです。ではこのピザトーストの美味しさの秘密は？愛、ですかね。そっか、ありがとね。ピザトースト食べて元気が湧いてきたし出張も頑張れるよ。お着替えや書類関係もスーツケースに詰めておきました。ホテルの予約表とかも一緒に入れてありますからね。そこまでしてくれてたの？悪いな。いえ、私の分の荷物は準備できていますのでトレーナーさんのお荷物もまとめてあったらスピーディーに出発できますから。そうだね。はい。あれ？トレーナーさん。私の分の荷物って言った？言いましたね。ピザもどっかに行くの？私もトレーナーさんの出張に同行させていただこうかと。ダメだよ。なぜです？逆になんでピザは一緒に行こうと思うの？トレーナーさんと時を共にしつながりが深まれば深まるほど強くなれると思います。それっぽいこと言ってるけどダメだからね。そんな。電車とかはともかくピザの分の宿もないしさ。一気満々だったところ悪いけど待っててくれないか。おっと、そろそろ出発しないとな。じゃあピザ、帰るときは鍵をかけてってくれよな。トレーナーさんとのつながりが断たれてしまいました。どうしましょう？私はどうすれば？トレーナーさんは言ってましたね。私の分の宿がないと。つまり私の分の宿さえ何とかすれば同行してもいいということですね。さっきからちょっかいが過ぎるな。いいだろ。聖女だぜ。であれば私がなすべきことは。もしもし、本日1007号室を予約しているものなのですが、お部屋の件で確認したいのですがセミダブルのお部屋で1名での利用になっていますよね。2名に変更させていただくことは可能ですか？追加料金はすぐにお支払いいたしますので。はい。これで大丈夫ですか？ありがとうございます。これでよし。明日の朝食もピザトーストを一緒に食べましょうね。ウマ娘ちゃんを愛する同志諸君、チャンネル登録と高評価、ぜひよろしくお願いします。